うわー、いやー、消えましたね。先行制したのは、うわー、出る出るんだよ、シンジは。大丈夫、ゆっくりでいいよ、シンジ、ゆっくりでいいよ。マジマジ、うわー、うわー、マジかよ、大逆転じゃん。美女と野獣たち、先方は白子だった家中を盛り上がってみてみましょう。頑張れ。まあ、プレイスタイルによる。落ち着け、なこり。いや、いいね。もう一回行くだろ、これ。垂直、おー、うまい。はい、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 やばい、タッチガードが、タッチガードしないと。頑張れ、ボタンさん。いいよ、おいしい。おい、おい、ここをしっかり、えらーい、あります。いや、これね、もう OD 昇竜打ちづらい、痛すぎる。ブッパミスった時の痛、お仕置きが痛すぎる。はい、三度返しの OD 連発。ゲージありますよ、お互い。やっぱり止めてる。あ、いい、いいぞ、いい受け止め。来た、はい。あ、これ、これやばい、これエナコに死ぬ。やばい、やばい、やばい、やばい。いや、反撃偉すぎない？あ、これもうほぼ積み、ほぼ積んでる。うわー、あ、おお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 、でもきつい、でもきつい。コパレンタ、え、あ、あるあるある、え、ある、やばい、インパクト確定する。これえな、これインパクトいけ、やば、どうだ、反応が良すぎるが家に見えていた。えな、これインパクトいけ。白ボタンどうする、一度距離取って、難しい間合い、ぐわー、死んだ。勝負のインパクト、どうだ、う、残った、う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 、どっちだ、あー、えな、これえな、こが競り勝った。惜しい、コパコパコワコワコパだったらワンチャンあったな。ルークの勝利ポーズも見せました。逆に見なきゃ失礼まであるわ。2戦目のスタート、さあ、いけるか。エナコリンの勢いがやばいな。ギャンギハン地方の意地を見せられるか。うわー、かくってる。いや違う、かくってはないな、カウンターだ。このダメージですね、ハリマリタ。うひゅー、しかもここ追加のあれ入れるとゲージマジ減る。うわー、返せるのちゃんと知ってる。はい、はい、はい、まあ、なくなったけど。うわー、しんどいぞこれ。うわー、うわー、いい、確定むずい。なんかぐちゃぐちゃ、惜しい、えなこり惜しい。いや、ボタンさんもうめえ。これ運ぶんだよな、マジで。おいしい、うまい、いい垂直。ああ、うわー、いい反撃だ。うわー、これもったいないな。まあ、でも1ラウンドは取ってるから。はい、これ あります、これあります。打ってくるぞ、エナコリは打ってくるぞ。うわ、呼んでんだよね、偉すぎ。これ偉い、もう一回来るぞ、これ。お、逃げた、偉い、エナコリ偉い。え、これあるわ。うわー、ミスったな今。多分他の技出したかったんだろうな今の。カウントが1-1、北京先鋒戦の勝者。あぶねえ、炎上するとこだった。エイム、ルークのテーマからスタート。てかフルラウンド多いね、フルセットマジ多くね。お互いがやりたいことは見せていた、この1対1の状況。さらにグラディースの軸にグラディースの、うわー、
さあこれはもう当たった、うまく当たった。これはさえなこもやばい、えなこりんの昇竜がいいですね。えなこりんの昇竜がすんごいんだから。かなりねじ込むようになってる白ボタン。うほほ、うほほ、大事ですよここ。出るんだよね、えなこりんは出すよ。さらにラインを取り返した。はいはいはい、これ最強技。まだまだですかね。出る、ここで攻守を切り替える。やばい、そして前に行く。いやここで止まんの偉い。うわぁ、正気を見せるインパクト。インパクトを受けられない。パナックきた、危ない。うん、2人もどかしい。えなこがこの体力リードをじっくりますか。上、うわ、これまだ振る、まだ振る。うわ、勝負のアポリユーザー。あれでもこれ、あれあれ、まずい、やっちゃった。わからなくなった、わからなくなりました、ね、ワンチャンス、シジロボタン。ラッシュ、4つ目、どうだ、やばい、下か、やばい、やばい、緊張する。シジロボタンは一発も受けられない状況。うわマジか。この幕張に歴史を刻むか、フルセットウジランド。お、飛びから中段、中段。ただ走り追い詰める時間が早いのはえなこ。うわぁ、やばい、やばい、やばい、うわ、やりすぎや、えなこ、えなこにやりすぎや。確定してる、はいはいはい。いやでもバーンアウトだから置き攻め兄弟。うわぁ、勝負のファナックスバーンとしてしまった。エナコ圧倒的有利な状況。さあどうだ、立ち返しインパラ。うわぁ、今のはエナコ。いやぁ、決めましたね。戦争戦制したまま美女と野獣たちとエナコ。かわいい、いや激戦でしたね、かわいい。さあ始まります、美女と野獣たちがリード。いやーこれギアさんに頑張ってほしいな。ハイギア VS オニア。 RFN の悔しさをここで。赤さんの登場。対するはまあ丁寧に近づいていくかな、ザンギ側は。さあ、あのリードは、わい、リュービー見てる、見てんのか、あれ見て押してんのか。いいコンボ、マジか、カブギ、ほぼ梅原。はい、マイスで、ほぼ梅原。あいち、うーわ、レンガ、これオニアタピーストなのでは。惜しい、うわぁ、鬼屋さん来るなぁ。ゲージない、今のゲージやってたら劉備で。うわ、マジ、これめんどくさいなぁ。うわぁ、うわぁ、うわー、打ちすぎだろ、昇竜。美女と野獣たち、オニアザビースト。これはすごいプレーです。昇竜打ちすぎだろ、まさに野獣のようなプレーですね。いや、そうですね、はい、どんどん攻撃を仕掛けていくと。リベンジいけるか、スパイギアのザンギフ。いや、マジ丁寧にいこう、丁寧に。荒井剣ほど丁寧によ。絶対食える。うまー、さあ来た、飛びましたね、ドラゴン。うまー、絶対リュービー切る、リュービー切る、リュービー切る、絶対リュービー切る。インパクト、インパクト、リュービーにインパクト、リュービーにインパクト。上出ない、それはしゃあない、マジこれはしゃあない、これはしゃあない、しゃあない。こっから丁寧に、絶対どっかで。まあこれもしゃあないな、こっから丁寧に。惜しい、そういうのそういうの取っていけば大丈夫。おーい、ここマジ丁寧に。剣だったら全然死んじゃうから。そうそう、え、あーやばい、うわー、ここで劉備立脚。オニアがリーチ、やっぱりすげー回してるのうまいっすね。
マジで惜しい。ドライブダッシュ出れば。うわー、よし押せる。でかいコマンドでくるっと。しかもゲージ使う。よし、ナイス。今の対策、昇竜出ないぞ。相手出ない出ない。あ、それここでも何度も擦る龍一君、これで得意のワンピー側に来た。コマンド投げを徹底して嫌ってますね。二ピー側昇竜 0% だったが、待ってもいい待ってもいい待ってもいい。おいしい、高い向上心へのミス。大丈夫大丈夫、丁寧に。あ、一応 OK。 さあどうだ、耐えるフリーダースファイヤースクール一発圏内ですね。オニアどうする。いやマジでいい、本当に。いやいい、我慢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 。ストレート勝利。惜しいんだけどな、惜しいんだけどな。もうあの劉備 もう止めれなかったらもう手出せないね、あれは。ドグラだけ B 中堅応募。新次さん見ていきましょう。いけ、俺との練習の成果を。さあ土俵入りした。クレイジーラスカルが生んだモンスター、大物エドモンド。どんどん攻めますね。うえい、ナイス新次。いきなりボルシダイナマイト。いいよ、新次がガンズレ。あーい、今 EX 続きに投げがあったね。 EX 続きは投げ無敵ないんで入ります。うわ、しかも、うわ、もう完璧だ。これやることねえよ、これ。これ本田側やることない、これマジやることない。パンプアップ。うわ、もうやることない、これ。これマジやることない。なんなら SA2 で対空狙ってもいいな、シンジ側は。コンボ高い、ドライブラッシュからの高いレーター。マジか、いいコンボ。コンボしっかり覚えたんですよね。うわー、両対応。しかもコンボしっかり、ドライブダッシュ。大剣締め、おいしい。見せて見せてる。え、美味しすぎ、美味しすぎ。あるあるある。さあどうだこれ、取るのか。あ、おすげえ、シンジマジおすげえ。ダイヤシでいい、ダイヤシでいい、ダイヤシでいい。大丈夫シンジ。どうする、これが。あーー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 ー
う飛んでくるぞ。でもそれ多分おいしい、おいしい、うっ頑張れ。まだ残るかワンタッチ、うわー出る、出るんだよ。シンジは、シンジは出るんだよ。100発100中だからな俺とやってる時。さあ返せるか、オーボーホンダ対するは強豪、頑張れシンジ。全然もう行かなくていい、シンジから別に行かなくていい、これ別に行かなくていいから、ホンダが来ないといけないんだから結局。大丈夫大丈夫、一回止まろう、一回止まろうシンジ、うん全然止まっていい、一回止まろうシンジ、大丈夫大丈夫大丈夫、ゲージ回復しよう。静かな立ち上がり、ここが太陽型力士で狙っていく。さあバード、きついねこれ、一回回復したい。うわ釣られてる、さあ鈴木さん一発を、体を、うわ完璧だ、完璧やな。いやシンジもどっしり行こう、ある一定の距離で頭突き打ってくる、インパクトたまに混ぜたれ、食えるぞ、おいしい。ナイス、うまい、ゆっくりでいいよシンジ相手やることないよ、いいねそういうのやってくるよ、相手が来なきゃいけないよ、これやってくるよそういうの、飛びは絶対落とされるぞシンジ、惜しい、うわーうわー、でもゲージないから、力士は空飛ばんぞと切り替
全然いい全然いい。ここうわうまいわ。いやおぼがうめえ。いやうめえ。いやちょっとシンジ、シンジ思い出せ俺との戦闘を、俺との戦いを思い出せシンジ。それともエボ、そしてワイワイから受け継ぐシンジか。中堅戦のラストゲーム。いや落ち着いていこうシンジ、落ち着いていこう。そうそう、それその動き、その動き、その動きの方がいい。ザンギ BGM、 そしてザンギステージからスタート。全然いいよ全然いいよ。お互い様子見、惜しいね惜しいね。大丈夫、修正していこう。おいしい、マジで惜しい。うまい、うわいいよいいよ。ここ落ち着け、ここ落ち着きたい。あーそれは、あーやばい。うわーお前そこ飛べんのシンジ、いいいいパリいいパリ。あー惜しい。使うか使うか、死ぬかな、死にそうだけど、どうだろう、足りない足りない。まあるんだけど、ええゲージ込まなきゃで終わるぞ。1ゲージ込まなきゃで終わるぞ。いやこれあれも見てる、これいやこれ SA2 あるから頭突きも打てねえこれ。お互いめちゃくちゃガチでやってますこれ。ここに来て発動、おー来た、やばい。うわー惜し、勇気の頭突き、相撲は飛ぶんだと。やっすぎるこれ、頭突きできた、やばいわ。で信じ、おつけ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 、マジでゆっくり行こう、ゆっくり行った方が絶対勝てるから。ドグダキビーか、美女と野獣たちか、おもか信じか、グダキ大丈夫。見ている。しっかり見てますね。わずかな体力リード。美味しい。さあ少し良かった。いやードロップがこのごとく身を結ぶか。大丈夫大丈夫。ゆっくりゆっくりゆっくり、そう落ち着け落ち着け、ここで落ち着け。いやそれいいよ、それマジでいい。走ってきた。走ってきましたね、プレッシャー。飛び台状況。これでかいです。ただ三ゲージ溜まりましたね。ガードでガードで。神髄が試される。さあこれが相撲や。インパクト置いたね神事どっかで。神選手十分逆転できます。神事は三ゲージ。怖い。ただことごとく一歩だけは怖い。ドロップ。ドロップ。いや大丈夫大丈夫。バウンド、ただモダンなんでバウンドしても十分。しかもこれほぼフェイントもかけてますね。そうですね、3ゲージ警戒しますね。上、いや来るのか。さあいや時間使いそうですね、大選手はここはフェイント。大丈夫ゆっくりでよシンジ、ゆっくりでよ。うわっマジマジ、ワイワイに託されている思い、潰すわけにはいかない。逆転を取る。あんなにフェイントかけてたのに、マジか。ドームバッター、うわー決めたのはハイタニの最終兵器。すごい今の試合は。オーボホンダー、よく勝ちましたけど、なあグッドゲームでした。よかったな今の。ドンピシャ対するはでもドンさんのガイルマジゴリッゴリくるんだよな。ミッションコンプリート。うわ飛ぶね。いやこれ竜マジきついぞ。道具合戦ではやはりガイルが勝るか。ブレイド、さあただめくりジャンプから選びたこちゃん、空間を切り裂く。あミスター、さあただ緊張見えるか、はい、ただまだ走り継続ですね。こうなったら竜きつい、これマジ竜きつい。うっ、いや嗅覚が素晴らしい。いやマジでいい嗅覚してる。ちなみにガイル戦なんですけど、サマソ強いって思われがちだけど、ガイルの頭の上に飛べばサマソは落ちづらいんで。うわこれ死ぬんじゃね。うわ減る。いやいい投げ。さあ時間が
ないぞ。残り15秒。ガードしている。いや、ようガードする。いやー、これちょっとガイルがきついな。いや、電陣食べた、えらい。まあ、電陣食べろ、マジ食べ、食べまくる。電陣最強だぞ。電陣うますぎー、うますぎー、うまっ、うまっ、マジ。全然ある、全然あるけど、マジでしんどい。あ、終わった、積んだ。電磁集中。これで1ラウンド2。うまい。カカ踏み込んでカウンター。遅らせましたね。ゲージはタゲージ。いやー、ラッシュ前に行く。画面が近づいてきた。この弱シューティングがマジです。うおー、マジ。しかもバーンアウト。これね、龍有利です。これ龍有利です。うわ、いいサマソ。いや、動揺出したな今の。ドライブゲージか。うわー、さあどうだ。わずかに布団選手が耐えてくるという状況で時間が少ないです。うまい。大きなオーディハード。この一発でかいです、ね、そ、電陣いいよ、いいよ、電陣いいよ。電陣電気がいいやつを出した。ガイル、これは結構ダメージの難しいですよ。そう、その飛び、その飛びマジ最強。その飛びがマジで強い。落とせない、それ。テイクアウト、目の前だ。いや、うまい。打ち続けろ、打ち続けろ、球打ち続けろ。時間がない。右手、父ちゃん。うわー、うまーい。玉打ちうまいね。前ステップ。さあ、ドンピシャガイル。いや、さすがに動き変えると思うけど、ドンさんも。そうね、もう玉打つ前に触っちゃおうの方が多分いいね。あ、もう それでいいと思う。そうですね、ラインを上げていくという。うまいな。ただここには、いや、全然いい、全然いい。むしろそれしかない。落とすというのが非常にうまいですね、トン選手。ただね、いいところの飛び見せる。体力はほぼイーブンの状況。あ、全然いい、全然いい、全然いい。これをしのぎたいですね。うわぁ、微妙な飛び、この距離。そう、サマソね、マジで、あの距離マジむずいんだよね。ヘル。さあ、逆にこれはバウンスさせればチャンスですが、一旦しのぎましたね、この選手。ただドンピシャにもドライブゲージが返ってきました。ゲージが返ってきました。これか。100点だ。さあどうだ。ガンガン使う。使っていく。ドライブゲージは攻めていきます。待ってほしい。さあ、やばい。インパクト怖いね。ただ布団ちゃんも、いや、冷静だな。警戒しているが、いなかった。いやー、ここでしっかり反対に逃げると。いや、これ弾もちょっと怖いけどな。うわ、うまーい。そこよな、まあそこしかないよな、逆に。いいね、サマソ対空じゃなくてしゃが台になったね。うわ、それむずい。やはり使っていた。そうですね、これが難しいんですよね、ガイル。やっぱりいいね、惜しい。この角度なら落ちると。ここが勝つ。オーディハード。うわー、いい歩き投げ。うわ、マジ。まさにドンピシャ。なるほど。ハリケーンでドライブゲージを奪い、一気に伸ばしてきました。さあ、また。これは、うわー、弱なら間に合うんすよ、弱なら間に合うんすよ、ガイル君は。いい試合です、非常に。あ、なんかお父さんを見るようなで。お父さん。もう地球に任せるしかないんだよね、俺の足の重さ。それとも布団ちゃんが。普通になんか聞いたことない音出たわ、今椅子からギギギギギギって言ったわ。待てばいいという状態。バーンアウトを落ち着かさせるかというのは。いや、結局待った方が強いからな、ガエルも。それね、それ落とせないのいいね。布団ちゃんの飛びね、だいぶ効いてると思うよ。ここもいい飛びで
おお、はい、いやこれしんどい、これ龍超しんどい、龍超しんどい。さあガイルベース、これがガイルの試合、つなぎか、さあ苦しいぞ、うまい、どうだ、いやこれ龍きついな、もう前行くしかねえな多分。これ明らかにドンさんの球打ちの精度が変わった。読んでます。OD の打つタイミングがめっちゃ良くなってる。なるほど、押していきますね。ラッシュ上、これめくり出ればな、はい、これは大きいですね。うわ打ってくる、画面付けとく、ドンキシャが前に来ました。追い詰めたのはトンちゃんです。おいしい、おいしいけど、ドラビゲーさん落としたトンちゃん、中段してテンダガード、一つ投げ、キリが、なるほど、いい場所、惜しい、ここに来てマジンモードか。いや怖いね、ちょっと怖いね、3ゲージあるから怖いね。うわーやっと出た、やっとめくりさますので、あれね、めちゃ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 引き寄せればあるんだよね。うわやばい、これガイルのターンになる、これガイルのターンになる、これガイルのターンになる。おいしい、おいしい、うわー、えらい、引きつけ、えらい、これだー、チームを救った、よかったけどな、ドンピシャの代だ。やっぱめくり昇竜出るのが強いね、やはりサマーの回復。うわー DJ、 同キャラ DJ 来た。さあこの熱い対戦の始まり、まずは乗ってこうぜ、スラッシュ、いくぜ。フード選手がドライバーシーバー通しましたね、はい、まあ DJ 戦はそうですね、このドライブダッシュをもう止めることは不能なんで、この近距離戦でタク、そのタクが何回も何回も通るんだよね、 DJ 戦はこの速いタクをどんだけ咎めるか。はい減るよこれ、はいはい、そう近距離に行った瞬間の、そうここのタクが早いんだよね、回るのが、読み合いがだいぶ回るからね、これこれ有利。うわえらっ、うわ惜しい、今の距離近かったら、いやうんばはい、置き攻めくるよ、出し切り、うおー、うわードライブダッシュ反応しなかったな、落とすんだよね。あー釣られた、まあ見てから無理だからね、もうまず1本リーダードグラ対するはフード、どうなる結末。画面の左手ドグラだけリードと、ドグラが攻めていきましたね、まずはマッチポイント攻めていく、やべどっちがど、えいや、返していく、インパクトボタンなくてもいいんだから、ダイスラッシャーならインパクト確定するんですけども、一発の中だったので返せるというそういう有名です。うわー OD してでも行く、ワンオートしてもいいか、打っていくと、これはこのタイルフリードなんとか守りきりたい、お、おいしい、おいしい、そして入れ替える、うわこの入れ替え、この入れ替えやばい、うわっと抜ける、さあフードが追い詰めている状況だが、うわーはえー、まあもう投げ一発食らったら負けだからね、押すしかないよね、もうガチの読み合いやな、あそこまでいったら。これ拾えるのやばいよな、このキャラ、大きなダメージに変えていった、いい画面足ですね、振らせ打撃崩したから足を作るな、ドグラ打撃策、おいしい、これめっちゃ減るよ、これはどうだ、さあどうだ、バウンドした、
うわぁ、ヘル、これ死ぬんじゃね、死ぬな、これ死んだわ。うわあれ美味しいからな、マジで。俺もあれできるようになるために練習したわ。うわー、運びます。いいリバだけど、いいリバだけど、バーンアウトきつすぎるな、これ。さあ、前回対象戦は全敗だったのぐらい、今度は勝ちきれるか。非常に大きいですね。さあ、バーンアウトはでも後ろに出したね、バーンアウト。ほぼノーダメージで。おー、守りましたね。逆にドライブゲージが、ドグラ選手ピンチだったんで。ただ守る。フード選手がチャンスになります。ゲージもあります。おー、取った。惜しい。どうだ、うわー、やばい。あと一発、うん、まあ、でもゲージ3本あるから、ドリーム決まれば、え、当たるのこれ。うー、マジ、単発確認ですか、これでバーンアウト見える。 え、確認できんのあれ。そうですね、SF があるんで、まあ、まだ守りきれますね。うわ、当たってる。うわ、あー、すげー、北山号泣。それ分かるやつあんまいないだろ、もう今の時代。懐かしいな、あれな、フェンだっけ、フェンロンだっけ、なんだっけ、フェンロン、フェンロンだっけ、名前、あのキャラ、キャラの名前忘れたわ。フェイロンか、フェイロンのやつな。死ぬほどクリティカルアーツ減るやつね、必殺技が。守りが非常に硬いですね、ドグラ選手。さあ、バウンドは削りに行く。マジか、フードが体力リード。それ落ちるんだよ、DJ は。まあ、強えな。さあ、ここは出し切らない。うまい。さあ、これでかいですよ。時計差し返しから伸ばせ。おお、伸びる。残りそうですか。伸びますね。投げ切れないか。強え、マイスで2回埋まんの。マジかよ、大逆転じゃん、すげえ。おいしい。これがドグラの体力。さあ、張ってきた。ドグラが体力リード。うお、打つ。難しい、難しいですね、今の体力は。かなりお互いドライブゲージはほぼ有効。うわ、でかっ。うわー、減る。クールに決める。音ゲー完璧。さあ、パーティーは終わらない。これ置き攻めついてくんのやめんだよな。うわー、うわー、マジかよ、大逆転じゃん。勝利につなげたウード、マジかよ、すげー。いや、一先ガエル怖いな。一本選手、なるほど。まずはムードがドライブゲージ3つ使用して追い詰めていく。うまい、打っていった、打っていきますね、強気。 ODS 打者かなり見えてた、 ODS 打者かなり有効ですね。いやー、そしてジャストパリー、ジャストパリーの精度ですね、やはり。いや、めっちゃガイルきつそうに見えるけど、めっちゃガイルきつそうに見えるんだけど、みんな気のせい、これ。マッチポイントはフード。フーさんが強いから。抗えるか。いいダメージだった。いや、球が強い。DJ の球強すぎだろ、マジで。さあ、でかい。さあ、ている。止まらないフード。重戦車が端まで追い込んでいく。うわー、拾うの。マジ。マジ。これが王の右腕。今のも非常に難しいコンボ選択だったんですけども、さあ、これが本日ラストマッチ、見ていきましょう。ドグラビス、いや、ここで負けたら自分のあれにも響くから、プロは負けない。さあ、一先、ドンちゃんか、それともドグラか。
いいね、差し合い狙ってるね。おお、あれ、これはいきなりミスター、まあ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 、あれ、タイムバッチリ、さあドグダの体力が半分以下、まあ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 、あ、あれ、これはまさか来るのか、かなりそんドグラが泣く日主のペースですが、投げを入れている。ただちょっとバーンと怖いですね。そうですね、この状況だとどうまい、うまい、しっかりクタクして、パーティータイム、さあどうするか、しのげるか、うわ、いい打ち方、これは決まるか、これは伸ばせれば、フルで走れば足りそうですかね。これは DJ の、さあ2ゲージとかって、さあ音ゲーはさすがに、さすがに、さすがにね、さすがにね、いやー、ドグラさすがのエンターテイナー、最初は見せていたか、はい、まあ、プロですから、プロとしてこの先飛び強いよな。ドグラがいいペース続ける、よかった、うわー、こう投げ、この3ゲージうまく活かしたいですけどね、この選手。ただドグラもかなりフトンちゃんのインボードを警戒してるよね。そうですね、さすがにね、攻めがうまいですね。さあこれバート、ドグラやはり強いか、ストリートファイターリーグ世界王者、おお、ヒット確認、フェスティバル、さすがにね、素晴らしいですね。さあここは見事ドグラが勝利をつかみました。この顔は一体何なの。もう子供を笑わせに来てるじゃないの。